こんにちは、ケーベースです。今日はこちらバッカスユニバースシリーズから出ましたマルチスケールベース、こちらを紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。こちらマルチスケールとは、何なのかという説明簡単にしたいと思いますけども、普通はどの弦も同じ長さなんですね、ベースって。なのでフレットが平行になってますけども、こちらは、1弦側とこの4弦側、低音弦側で長さが違うんですね。1弦側は、通常通り34インチなんですけど、一番低い方4弦側ベース、5弦だったら5弦側は、35インチ仕様になっておりまして、1インチ長いと。そのためこのフレットがですね、斜めになってるんですね。これがマルチスケールという、一般的なマルチスケールベースっていうのはもうちょっと差が広いんですね。メーカーさんによってこの辺変わります。ただこのバッカスユニバースシリーズのマルチスケールはちょっとそこはナローな差が少ない。34インチから35インチなんで、そこまで差があるわけではないという感じで、はい、初心者でもとっつきやすい、そんなような見た目デザインになってるんじゃないかなと思います。マルチスケールのメリットなんですけども、テンション感という言葉がございまして、この弦の張りの強さの感じですね。こちらが細い弦と太い弦で同じ長さよりもちょっと太い弦の方が長くした方がそのテンション感が揃うんじゃないかっていう、考え方がありまして、それに基づいてるわけですね。なのでテンション感が揃うと聞いた感じの違和感とか、あとそういうのがなくなるって感じが実際しました。押さえた時の感じですね。高音弦側と低音弦側ですね、この押さえる強さっていうのが割と同じ感じでできるんじゃないかなっていうのが弾いてみて思ったところでした。5弦に持ち替えてみたんですけど、この5弦の4弦と5弦で結構音が違うとか、さっき言ったテンション感ですよね。5弦が結構ダルダルに感じるみたいなのは悩みを持っている方も多いかと思うんですけども、このマルチスケールにすることによってそこが解消すると、そういった形になっています。この低音弦側が普通より長いことによるメリット、もう一つとしては、このドロップチューニングにしてもテンション感が保たれるというところがありまして、そこをちょっと実際にやってみようかなと思います。まずこれレギュラーチューニングですね。これ E の音が鳴ってます。はい、これちょっと D の音にします。はい、これで今ドロップ D チューニングになってますけど、結構そのドロップ D にするともう結構柔らかくなっちゃう。もうダルダルをもう弾くっていうのは、ドロップ D よくやる人はもうそれ仕方ないと思ってやってる人多いと思うんですけど、これはねまだいけますね。まだテンションが保たれてる。それによってその音程感のタイトさというか、音程が安定するみたいなところがありますよね。C まで、ドロップ C までいってみましょう。これでだいぶその普段のドロップ D とかに近いかもしれない。ということでドロップ C まで結構いけるかもしれないですね。どうでしょう。これドロップ C です。かなり鳴ってるんじゃないかなと思います。あとはですね、弾いてみた所感なんですけど、この斜めになってることのメリット、弾きづらそうに見えるんですけど、例えば高音弦側でこういうフレーズ、こういうそのコードの分解というかアルペジオとか、こういうコードフォームでよくやるんです。これは圧倒的にやりやすい。普通の平行よりも斜めの方は、これはスッと指が収まってですね、やりやすく感じました。低音弦側は逆に弾きづらいんじゃないかと思いますけど、これもですねやっぱ斜めになっててなんか弾きやすい感じがしますね。この弾く場所によってこの斜め具合が変わってくるっていうのは結構不安になる方多いと思うんですけど、これすぐ慣れると思いますね。今日実際僕初めてこれ触ったんですけど、もうだいぶ慣れました。結構目つぶっても
なのでぜひ試してみてください。その他ですね、こちらのモデルの特徴を言っていきますとですね、まずアクティブ仕様です。アクティブサーキット搭載されております。2バンドです。結構かなりがっつり効きますから、がっつりと気持ちのいいドンシャリサウンドにできますという感じです。もちろんカットしてもね、カットで使ってもいいと思います。続きましてこちら、なんとフレットがステンレスフレットとなっております。普通はニッケルシルバーとかそういった素材で作られることが多くてですね、特徴としてはステンレスフレットの方が長持ちします。すり切りづらい、そして音がブライト寄りというところで特徴付けとなっておりまして、このさっきのアクティブサウンドもそうですけど、かなりバリッと出るワイドレンジなそういったサウンドはもうこの価格帯で出してしまうという、はい、バッカスさん頑張っております。続きましてこちら指板並びにネックがローステッドメイプルとなっております。こちらもバッカスさんでおなじみですけども、通常のメープル、こちら木の種類ですね、メープルをローストといって、そのちょっと熱を入れる処理をしてちょっと焼いたメープルとなっております。こちらをすることによってですね、木の中の水分を蒸発させてですね、枯れたサウンドに近づけるという試みになっております。実際弾いてみて普通のとどう違うかっていうところを話すと、この暴れがだいぶ減りますね。これはだからそのこなれたサウンドみたいな言い方もされますけども、本当ド新品のメープルとかド新品の、ベースっていうのは結構弾くと変なところでボーンって言ったりとか、ちょっと強く弾くと思った以上に強くドカンって出ちゃったりするんですけど、そこをですね、この経年変化ですね、この焼くことによって経年変化を意図的に引き起こすような処理をして、こなれたサウンドというかこなれた弾き心地になっているというか、こういう感じがローステッドメイプルの特徴となっております。もう一つの特徴としましては、狂いが出づらいです。経年変化を意図的に起こしてますので、あんまり動かない、そういった効果が期待できるんじゃないかと思います。さあこちらも通常のメイプルよりは一手間かかっておりますので、普通はお値段が高くなってしまうんですけども、そちらバッカスさん頑張っております。はい、そしてさらにもう一個裏側を見てもらうと、こちら見てください。この滑らかになっておりますけど、こちらが、通称ヒールレスカットと言われるところでして、この高音にこうビューンといった時にですね、ここは普通の角張ってるやつだと当たって痛いんですけども、これはこういった風に滑らかになってますので当たっても痛くないと、高音源側が弾きやすい処理がされておりまして、これも通常の仕様よりも一手間かかっておりますのでお値段高くなりがちなんですけど、そちらもバッカスさん頑張っております。いかがだったでしょうか。こちらバッカスユニバースシリーズの新製品マルチスケールモデルでしたけども、まあこのお値段でよくここまでやったなと、このご時世バッカスさん頑張っている。はい、本当にこの僕もマルチスケールベースっていうのは今まで弾いたことがなくてですね、今日初めて触ったんですけども、そういった経験を皆さんにしてほしいですね。マルチスケールちょっと高いのばっかりだし、見た目がかっこいいから弾きたかったけどでもなかなか手が出ないって人も、これならお試しいただけるんじゃないかと思うので、ぜひちょっと楽器屋さんに見つけたらまず試奏してみてほしいですね。はい、大変おすすめです。バッカスユニバースシリーズマルチスケールベースでした。ありがとうございました。OK ベースでした。